ジで地獄だ。本当に。ああ、サラリーマン本当辛いわ。あ、そういやさ、これ定期券買ったんだけどさ、うん、これ会社から交通費出るよね。え、さすがに出るんじゃないの。まあさすがにそうか。これ入れるか。結構狭いよ。それでも毎日決められた時間に会社に来る。なんでだ。なんでだと思う？なあ。すみません、ちょっとわかんないです。なんでよ。わかりません、すみません。なんで？あの。なんだ。一つ聞きたいことがあるんですけど。交通費。はい。俺は経理担当じゃないから詳しいことはわからないけど、出るんじゃないの？あのさ、そんなに交通費が気になるんだったら会社の寮に住んだらどうだ。え、寮があるんですか。あるよ、近くに。っていうかこの建物の中だけどな。お、せっかくだから見学していくか。すぐそこだから。あ、じゃあお願いします。お願いします。よし、じゃあ行こう。よし、社員寮。はい、どうぞ。失礼します。失礼します。失礼します。あと隣にシャワーもある。どうだ、ここなら遅刻もしないし終電を気にすることなく働けるだろう。費用は月たったの2000円。あ、光熱費別な。あの、俺ら大丈夫です。遠慮しときます。ああ、もったいない。じゃあどうすんだよ、交通費。出ないよ。うわ、やっぱ出ないんじゃないですか。まだ出ないよ。だって役に立ってないじゃん。何にも遊びに来てるようなもんでしょう、会社に。ふざけんなよ。あ、普通出るな。分かった、交通費出してあげよう。え、ただし条件がある。今日の夕方ある人物が我が社にやってくる。我が社にとって大切なお客様だ。その人物とは。実は近々ご本人の誕生日なんだが、そこでデヴィ夫人をぜひ喜ばせてあげたいと思う。贈り物に限らず何でもいい。オリジナリティあふれるアイディアで喜ばせてほしい。いわばこれはプレゼンだ。もしデヴィ夫人がその中の一つでも気に入ってくださったなら、その時は交通費の件考えてあげよう。よし、交通費絶対勝ち取ろう。あの、すいません、プレゼンって具体的にどうやるんですか。やったことないんですけど。やったことないんだったら誰か得意な人に聞くとか。あるだろう、頭使えよ。すいません。あ、すいませんだよ。すいません。いや、でもなんで俺らばっかりさ、いつもこんな目に遭うかね。交通費もらうためにこんな思いするのかな、どこの会社も。プレゼンって言われてもね。まあ、やっぱ誰か上手な人に教わるしかないんじゃない。誰かいたっけ。あ、タエちゃん。ん？何？タエちゃんってプレゼン得意？いや、今ね、プレゼン得意な人探してんの。プレゼン？そう。あ、はい、わかりました。ちょっと待ってね。
こう回った。あれは分かってねえな。お、たえちゃん。ごめん。プレゼンって何？だろうな。それじゃ。どうするよ。あ、美穂さん、美穂さん、社内で誰かプレゼン得意な人知りませんか？めんどくさいプレゼンをしなきゃいけないんですよ。誰か教えてくれる適当な人いませんか？ああ、ちょっと待って、プレゼンでしょ、確かいたな、すごい得意だって人。失礼します。お待たせしました。こちらの方が教えてくれるって。失礼します。失礼します。失礼します。めんちゃんね、若い頃はプレゼンの神って言われて社内では一目置かれてたんだって。この人たちです。めんどくせえプレゼンがあるから誰か教えてくれる適当な人いねえって言ってきたの。いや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 。よろしくお願いしますね。100人力だね。こういう場合どうすればいい？夫人、はい、大変長らくお待たせいたしました。これよりプレゼンを始めさせていただきます。楽しみだわ。皆さんちゃんと喜んでもらえるものを選んできたんでしょうね。いや、もちろんもちろん。本当おふざけ厳禁ですよ、はい、ちゃんとね考えてきましたよ。本当にだって一人怒らせたらその次の人にもねまた響いちゃいますから。頼みますよ本当に。いや本当頼みますよ。粗相の方見ないように。頼みますよ、頼みますよ皆さん。いやもうね、あなたも頼みますよ本当に。頼みますよ。降りてくる。うわ怖い。おう。スマート。私グレーゾーンエージェンシー、ネオコミュニケーション開発部亮と申します。降り方は上手だったじゃない。ここまで来ちゃうかと思ってびっくりしましたけど。よろしくお願いします。何選んだんだろうね。ね、これは。いや、ここで、いやでも量はさすがに大丈夫ですよ。さすがに大丈夫だと思う。大丈夫、いける。では拝見しますね。よろしくお願いします。何かカエルが入っていて私が驚くなんていうもんじゃないでしょうね。デヴィ夫人のことを考え心を込めて選んでいきました。はい。では。お。なんだなんだ。ポットみたいなやつ。三河の。三河茶。私どもの地元愛知県の岡崎市の緑茶、老舗の緑茶屋さんの緑茶を使った緑茶を紅茶に加工したものでございます。めちゃくちゃ緊張してるんですよ、りょうくん。緊張するな、これなんだこれ、ね、何言うか全く分かんないな。紅茶、きた。お味の方はいかがでしょうか。岡崎はね、はい、あの琴美月が生まれたところで、はい、そうです、うん、すごい、大変やっぱり、うん、夫人ご存知、タイミング最低だったけど。夫人といえばやっぱりその上品なお味がお好きかなと思いまして。あ、そう。怖い。今何の時間？あ
あなた背の高さ何センチあるの？私は185センチになります。185、はい、夫人の身長は何聞いてんのよ、バカねどうしたのこの方メンタルさん、はい、でも聞かれたら聞くよな、うん、別に聞くよ、もういいわよ、ありがとうありがとうございました。もうリョウプレゼン失敗ダッサ。おかえりなさい。おかえりなさい。とんでもない空気してるぞ。あそこやばいぞ。いやマジで。あそこやばいぞ。お待たせして申し訳ございません。よかったよかった。いい掴み。足の方は大丈夫？ええ、大丈夫でございます。もう何度も何度も滑っておりますので。ちょっとビビってるな、やっぱり。この度はおめでとうございます。ありがとう。なるほど、失礼します。お座りなさい。では開けさせていただきます。よろしくお願いいたします。どうぞ。お、あ、なるほどね。いかがでしょうか。自分の私が書いた本でございます。東海オンエアの動画が 6.4 倍楽しくなる本。どうして 6.4 倍？私がですね、虫眼鏡という、まあ、芸名でやらせていただいているんですけれども、まあ、虫眼鏡なので虫で 6.4 倍なんでございます。あ、そういうこと、なるほど途方法笑いだったよ。こういう本って何の役に立つのかしらねストレートだな。すごい。これ売ってるんですか？売ってるんですよ。売ってるの、はい、お金を払って買って読む人がいるわけ虫眼鏡プレゼン失敗お初にお目にかかります。はい、どうも。芝居と申します。あ、いいよいいよ、もう。イエーイ。何ハイタッチなの。無事、イエーイ。あ、でも乗ってくれてる。どうだ、どっちだ。引いてる、顔引いてるだろ。いや、でも大丈夫。プレゼントは実は大丈夫。誕生日おめでとうございます。あ、プレゼント。はい。早速いいですか。プレゼントの前に少し、なぜこのプレゼントを持ってきたのかという説明をさせていただきます。うんちくがつくわけ。夫人はやはり、TV ショーにタレントとして出演して多くの活躍を見せているわけではないですか。その中で一つ夫人に足りないものがあると思うんです。足りないもの、はい、ええ、その中身がこちらのボックスの中にプレゼントとして入っております何を言い出すんでしょうね何を思ってるんでしょうね。プレゼンですよ、これがね。大丈夫、完璧な流れじゃないですか。プラスアルファ、もし今はまさに完璧でございますけども、プラスアルファ何かプラスするとしたらこちらなんではないかなという。あ、そう。お分けください。何でしょう。え、書いてある。夫人へのロイヤルギャグプレゼント。こういうものを一つ持っておくだけでプラスアルファで何か新しい活躍ができるんではないかなという、これギャグの、フローチャートでございますフローチャートやかましいわ。こちらをデヴィ夫人にやっていただきたい。これを、こういうギャグをテレビでなさいっていうこと。そうです。必ず受けますおー、言い切った、言い切った。こちらがデヴィ夫人に僕がプレゼントしたいギャグというか、はい、はい、になります。あー、今日は犯行注射の日だわ、怖い。ちく、あら、この犯行注射よく見たらシャンデリアだわ。セレブリティー、おほほー、ロイヤルバズーカやりすぎ、長っ長っ一発じゃねえじゃねえかよ笑ってくださってる。私には無理だわそうね、まあ、そうだ、よだれ出ちゃったもん。夫人、じゃあちょっと試しに、やめやめやめ、本当にそうですね。どうするの。ちょっと一回試しに少しだけあのお付き合いいただければもう完全に2対1だと思う。ありがとうございます。
え、どうするの？重い腰が張りましたよ。まずこちらに、はい、何さしてんの？すごい絵だ。むちゃくちゃだな。芝居のギャグが夫人の手に。おほほおほそしてセレブリティおほほこの時できるだけ変な顔をしていただけるとそれは無理ね夫人なもんいいわいいわいいわ分かった分かったもうやめてくれってやつですね芝居プレゼン失敗バーカはじめまして。その後も利光、あ、いいですね。夢丸もプレゼン失敗。失礼いたします。あ、お初に。あなた一番スマートな折り方でしたね。 ありがとうございます。はいはい、こちらが僕の用意させていただいた誕生日プレゼントでございます。はい、はい、こちら腕につける目覚まし時計でございます。へえ。起きる専用の目覚まし時計でして、これを手につけていただいて、こちらの携帯の方でアプリで設定していただくと、その時間に起こしてくれるというものでございます。でこちらがですね、音と振動選べるんですけど、もう一つ選べるのがあって、電撃の方で。怖い。起こしていくって走る電撃が走るんですか。ここにつけて、その時間になると設定した強さの電撃が流れるというものになっていて。それはあんまり感心しない。多分気持ち悪いと思うわ。いいわそんなの。これはですね、やらそうとする。そうですね、強いので、逆にまあどうしても起きたいという時ですね。どうしますか。じゃあちょっと実際に。音太郎じゃなくて、何ですか。メンタロウと申しますか。メンタロウさん、メンタロウさんの腕にやって。あ、本当ですか。私ですか。試験台。いやいや、夫人、夫人のご主人。早いだろう。いや、ここで僕自分でやりなさいよ。ビビってます。いや、ビビってますよ。メンタロウがビビってます。ちなみにこの電撃なんですけど、パワーが 100% から 10% 刻みで選べるんですけど、何パーセントがいいですかね。 90% で。その10%の優しさ。 90% で大丈夫ですか。はい、あ、じゃあタイマーもできるので10秒後にセットしてみますね。はい、楽しそう。あ、楽しそう。まあ、一応 90% のご要望がありましたので、まあ、一応そのように設定をさせていただきます。これだから、その、あー、痛い。めっちゃ笑ってるやん。めっちゃ笑ってる。もうあの痛みでやれば絶対に起きれます。うわ、よくこんなのもな、お前デヴィ夫人にプレゼントしようとしたな、お前。お前がやれよこれ、とりあえず。いや今お前やれよ。意欲分かりましたのでね。いや、やれやれやれ。僕ですか。うん、お前100だから。マジですか。電撃などではビクともしない体に鍛え上げられております。なのでメンタロウさんとは違い、この電撃にもまるでかかって…言えたおー、でも楽しんでらっしゃいますね。夫人、楽しんでる。夫人、任せてください。これ絶対に起きれます。まさか夫人が大喜びでプレゼン成功。結果、交通費を出すこととなった。ここね、大事な部分だからもう少しピンクを強調してほしい。これ、うん、これすごい大事。あ、そうなの。そう。これプレゼンやるってさ、なんかどっかで誰かに見せるとか決まってるの。うん、特に決まってないよ。え、そうなの。うん、いや、私もプレゼンっていうのを勉強したくて、で、私が考える働き方改革っていうテーマでやっていこうと思うんだけど、どうかな。うん、まあテーマいいと思うよ。で、私らしさを出したいなって思って、このうさぎさんを主役に紙芝居風で見せたら面白いかなって。すごくない。ちなみにこれあと何枚ぐらいある。うん、そんなに多くないよ。あと70枚ぐらい。有給休暇。令和ってのはそういう時代なんですかね。何のために6人いんのよ。俺たちの力を結集した凄みってやつを見せてやろうぜ。ただし、その前にはあまたの困難が立ちはだかっている。お前は初めて社長。